今回は、ボルボ V50、2.0 クラシックになります。エンジン不調とのことで、原因の方がインテークマニホールドの、裏についているホース、ブロバイホースが裂けているような状態でした。この状態になりますとアイドリング不安定や、異音、燃費が悪くなったりいたします。なかなか大変な作業ですが、当社の方ではもちろんご対応は可能となっております。お困りの方はぜひご相談の方よろしくお願いいたします。